どうも。ほんまにありがとう。はい。すこ。俺もすこ。よし。本日もやっていこうかなと思います。まず縦処理するか。なんか音が飛ぶ気がする。怖い。
なんだろうな。仕事をくれ。ごまだり。仕事をくれー、みんな仕事をくれる、欲しいんだ。お疲れ様です。あ、いえいえ、おめでとうございます。誕生日おめでとうございます。1年に1回ダーマくん、今日も共同でスカイウォードする。確かにスターフォックス似てるね、画面展開は。ダーマックス6人やりたいな。6人はやっぱ面白いよな。のゲームってちょうどいいんだよね、長さ的にも。バド、うわあ、いて、体中が痛え、とおめえもっとうまく着地しやが、あっ、この隙か、うわあ、なんだこのちっちゃい鳥は。いい、なんだあれな。どこだここは。俺はよ、ゼルダが消えちまって、おめえがちょいちょい動いてやっからよ。おめえにくっついて、ゼルダ見つけるんじゃないかって思ってよ。けどあれはなんだ、この景色はなんだ、ここはどこなんだ。おめえ知ってんのか、それでもここにいるのかよ。雲下には何もなかったんじゃねえのかよ。いく、喋んないんだ。ああ、正直おめでっていうことわけわかんないけど、つまりあれか、ゼルダは無事なんか。そうか、無事か、無事なんだな。よかったぜ、よかったぜ。なあ、とも。ここをバドランドで名付けようぜ。で、とも
おめえの足跡、この道の先にある神殿のばあさんがゼルダの行方を知ってるんだな。そっか、よし。でも、おめえここまで国王だったな。けどもういいぜ。俺はあとは、このバド様がおめえに代わってゼルダを探しに行ってやる。親様がゼルダ様を助けて、二人で一緒に帰って、プロポーズして、ゼルダに OK もらって、末永く幸せに暮らしてやるから。気持ち悪い、こいつ。とにかくおめえはもう心配すんな。じゃあ、俺はそのばあさんとこ行くで。達者でなぁ。どうも。キモいわ、こういうやつ。ヒラクレスカブト1匹捕まえた。硬いボディを硬く磨くと強度を増すらしい。虫の中でもナンバーワンの力強さを持つ。ああ、この人か。ふざけやがってもう一遍言ってみろ。残念ながらそなたではない。あの巫女を救うことができるのは、それは遥かな過去に定められた使命であり、この世を救うための。うるせえ。これがこのバド様がレース様を助けられねえっていうのか。それができねえんだったら、俺は何のためにここまで来たんだ。つうか、他の誰に誰かで、その誰に追加できるって言うんだよ。なるほど。出てた助けのやっぱおめえと言いてえのか。叫んだ使命だかなんだか知らねえ。この俺はそんなものは認めねえ。絶対認めねえからな。うわぁ。ゼルダには会えたのじゃな。そうか、あやつにも会ったのか。そなたが見たゼルダのそばにいたものはインパ。ゼルダのために女神が使わされたものじゃ。ゼルダとインパは女神に与えられた使命を果たすためにとある場所に旅立った。しかしその時使った扉をインパが破壊したのであれば、二人を追いかける方法は一つしかない。ゼルダが託されたハープ、その力を使うのじゃ。して友よ、その後ハープを演奏してみたか。その良さとまだやるのじゃな。よし、使い方を教えてやろう。わしの言う通りにやってみよう。X でハープを構えてみるのじゃ。わしの神風の言うようにもう少し早く奏でる。うまく演奏できるじゃな。では次じゃ。今度は光の輪に合わせて演奏するのじゃ。その後の演奏に合わせて私が歌を授けよう。その後にこれから必要となる歌じゃ。簡単だな。ハープってこんな簡単なんだ。難しいイメージだったけど。絶対むずいですよね。女神の歌を覚えた。答えからスター神秘になる。なんかポラリスみたいな、ポラリス？モノリスみたいなの出てきたね。今サノトの持つハープ、それこそがこの地を攻められた女神様の神器、女神のハープ。奏でるメロディーによっていくつもの不可思議な
現象を起こす神秘の楽器なのじゃ。そしてその後の窓子に移りし大いなる壁、それが時の扉。この世界に残された最後の一枚であり、ゼルダの昔の扉へと世界と結ばれる唯一の扉。この扉をくぐることが叶えば、その後はある場所へと誘われるでしょう。じゃろう。しかしそれをなすためには多くの苦難を乗り越え、その身を危険にさらし続けることになるだろう。とも、それでもそなたはその道を歩めなければなる。神が選びし運命の恋。これはやはりかの者が結界を破ったのか。扉の出現に反応するではないかと予想しておったが、まさかこんな早く。話は後にするぞ。今は急ぎ大穴へと向かい、様子を見るのじゃ。大穴？ああ、あの意味深に開いてた大穴か。こうか。なんだ、この振動は。地面が震えて上がる。ありえねえ。急いで中央にある不意の隙地を確かめるんじゃ。いつあの魔物が復活か分からぬ。心して復活するか分からぬ。心して作るんじゃ近づくんだぞ。まさか、あの像を倒したのか。よくもそんなことをやったの。闇だ。わあ、気持ち悪いです。封印されし。あ、足がある。やはり封印を呼び寄ったか。そいつのことは後で説明する。とにかくそいつをその後あのより外に出すなよ。死に近くせならん。かわいい。まあすればいいです。何すればいいですか。どんくさいなこいつ。なんだ、わかんない、全然わかんないですね。剣が折れるで。なんかどっか、いやあの死体には封印の石柱がついたやつじゃん。その石柱を鬼の剣で打ち込むことは何度か、アモンガースのインポスターみたいな。
やばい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 。にゅー。なんだこいつ、気持ち悪い。何回やればいい？3回、4回目。集合体恐怖症の人にはちょっと悪いやつか。ほんとそれ。白くなっちゃった。今じゃ、トモ。その封印の石柱にスカイボードを浴びせるのじゃ。急げ。はい。何やってんだお前。ヤホッと思うんです。見事よのと思う。覚醒直後であったとはやつを封じ込めるとは大したものよ。しかし残念ながらこれはわずかに時間を稼いでは過ぎる。
その他を封じた巨大な魔物、あれは恐るべき存在。先ほどの様子からしてもいつまた封印を破っておかしゅうない。その後に課せられし召し命に相応くの時は残されておらぬ。封印に戻れ、先ほどの話を続けよう。あ、神殿に戻れか。封印に戻れたんだ。なんかこの三角柱長くなってない？この老人の見ての通り、石これは今の石の塊に過ぎる。しかしこれは眠っておるのじゃ。目覚めさせには特殊な強化して強大な力が強力な力が必要な。この力とはサートの持つ剣より放たれる聖なる光、スカイボード。残念じゃ、今その剣に扉を目覚めする力は出会っておらん。剣は剣を開くためソナと共に成長してませねばならぬのだ。森のフィローネ、火山のオルディン、砂漠のラネール、それぞれの大地に眠る3つの聖なる炎で、その炎の剣を清めなければならない。すべての炎の刃を受け継ぐとき、その剣にさらなる力を宿る。3つの炎の手がかりはソナのふるさとスカイロフトに伝わる女神の歌、その歌詞の中に隠されておる。その謎を解き、聖なる炎を探すのじゃ。まずはスカイロフトへ戻るがいい。その島に、あの島には女神の歌の歌詞について詳しいものがおるはず。なんだ。悔しいがそのばあさんの言う通りみたいだな。俺にはゼルダはつけられねえ。その他にはその他にしかできないことがある。今に分かろうよ。では行けと。使命を果たし、ゼルダを救うため。今はその身をその運命に委ねよ。そうね。いいやつになりそうな展開あるよね。じゃあ本当にジャイアンあるかもね。うわー、捕まえなかった。無駄に嫌にした。帰ろって帰んな。お、ゴロン族。お、ついに発見したこれよ。美しい音色に反応するアゲハがたくさん飛んでいる。きっとここに間違いないゴロ。しかし残念ながらわしは音楽センスがないゴロ。美しい音色なんて叶えなくて困っているゴロ。なるほど、このなにこれ、ぼよよん、ゴロ、これゴロ、古文書にあった話す石像ゴロ、間違いないゴロ。わし様、ゴシップストーンが一場所はひらひら蝶々集まってるらしい。そこへ写し写真で色を響かせたらぼよよんってしちゃうらしい。
よし。校長のもとに向かえばいいんだな、話の感じからして。帰ったかと思う。怪我などなさそう、ないようでなさそうだが。で、どうなんだ、全然繋がる手がかりは何か見つかったのか。そうか。ゼルダ、なんということだ。いや、お前には大変な思いさせてるようだな。何？ゼルダが儀式の日に歌ってた歌の歌詞。いや、わしはあまり人には自信ないからな。歌詞だけでいい。歌詞だけでいい。あ、歌って。冗談は嘘で、ともかく歌詞だけは知っておる。確かこうであった。女神のしもべに導かれしはこうと、空と大地を結びし、光をもたらす。そしてこの歌詞には光続きがあっての、はこうと二つの大いなる羽を、塔の光の塔に導く。かの者の前に道は開け、歌の響きを聞く。はこうと二つの大いなる羽を、光の塔に導く。かの者の前に道は開け、歌の響きを聞く。これがあの歌の頭が、光の塔とは広場にある塔のことだが、しかし大いなる羽とは、二つの羽を広場にある光の塔に導くことができれば何かが起こる。二つの羽を広場にある二つの大いなる羽、それはあれじゃないの？リンクたちが乗ってる羽じゃないの？二つの羽？光の塔。喉が痛いな、今日。二つの大いなる羽。普通に鳥の翼じゃない。はい、よかった、そんじゃおりがあるぞ。ほいって出すぞ、よ。大きな羽のついた建物が見える。何か風を起こしてたらなる建物を回す。初の建物を塔に向ける。二つの建物。羽がついた。ああ、女神像のこと。風を使って
あ、喉が、喉が痛いな。これじゃないのか。うん？じゃあどこだ？大地で手に入れたお宝があればアイテムパワーアップできる。すごいかな。違う違う、そういうことじゃない。キプロからスカイロフトの広場に立つ光の塔に大いなる翼を、大いなる羽を導きとありました。睡眠にすることを踏みながらスカイロフト内で2つの大いなる羽と申しきものを探すことを推奨。今回のプレイタイムは0分37分。うん。0時間37分な。この建物だと思うんだけど、他の建物ないよな。だって種がついてる建物なんてな。風の力をうんぬんかんぬんって、だから風でなんか回すんだと思うけど。わかんねえ。ちょ、もう一回教えて。もう一回教えて。大きな羽のついた建物が見える。何か風を起こして羽のある建物を回す。2つの建物を塔に向ける。2つの建物。なんか夜噂で聞いたんだけど、夜の寄宿舎で女性のすりなく声を聞くらしいんだ。こんな体、そんな早い橋は回帰者なんだけどね。聖なるだって。お、
評判。寄宿舎ってそもそもどこだ。ここでいいんじゃないの。大きな翼のついた建物って大きな翼のついた建物2つの建物って言ってたんだよな。2つの建物を光の塔の方に向ける。2つの建物か、なんだ。森すなち火の山魔物どこなの。火の山魔物、魔物砂の地タンブルウィード来ないの花くん。そういう系のお話なんだ。何かな。じゃあ、あーもしかしてあれか、あの建物か。確かについてたな風車な。あれか。あれ？ん？でもどうした？その風車に関心があるのか。こいつは風車自体回転させて効率よく風を受けるようにしてきてたんだ。だけどすっげえ昔の話なんだけど、風車自体取り回すために使われてた小さいプロペラが外れてよ、雲にして困ってしまったんだ。この前まであったくすくない。その以来ずっと何の役にも立てた今はほったらかしにされてるんだ。この風車を動かすため、風車のペラペラを下の大地より回収することを提案します。ん？何？プロペラ探してきたやつって？風車を直すことができるかって？それでプロペラさえあれば、つけられないことはねえが。どの雲の下？そもそもどうやってプロペラ探そうって言うんだ？雲の下の打ち口だったまとも、どうして探しようがないだろう。待てよ、そういや、昔ショップにいるジャンク屋の努力の宣伝の先代が、空飛ぶロボットを使って雲下からガラクトを引き上げてたって話を聞いたな。まあ、努力の先代だからな、ほらもいいとこだと思うけどな。これと似た建物がもう一個あったよな。寄宿舎ってどこだ。あった。オッケー。パウロとクイナの家。寄宿舎ってどこだ。女性のすすり泣く声。夜か、夜ってめんどくせえんだよな。ここは誰の何の家なんだ。ここは寄宿舎、ここは寄宿舎かもしかして。
カニのタンスを無断で開けるもんじゃない。いやいや、ドラクエの主人公はそれ平気でやってますけど。勇者によって価値観が違うんだね、やっぱり。大崎ショップモール。価値観違うんだな。ヘイ、兄ちゃんどうした？神妙な顔して。俺について俺一滴頼みたいことがありますってか？はい。何？じっちゃん使ったロボット？兄ちゃんも大ボラ抜かすなって悪い気だったのか？違うって、そのロボットで苦悶したからあるものを引き上げたい。じゃあ兄ちゃん俺のじっちゃんの話信じてくれるのかい？そいつは嬉しいんだけど、近いなりそうなんだよ。じっちゃんロボっていうのはな。ほら、あれだ。あれはサルボと言って見た目はしょぼいんだが、ゆべはどこへでも駆けつけて何でも運んでくるっていう優れ者のロボだったし、だから見ての通り壊れちまってる。何でもじっちゃん死ぬと古代の花っちゅう花のエキスを油として使わないといけないし。あ、どうぞ。あんの？何持ってるだと？そりゃすげえじゃねえか。お、これが肌で花なのか。確かに根っこからヌーヌーした油みたいなのが出てくるな。これがあればサルボが、これがあればサルボが治るぜ。ちょっと待ってろ、すぐ修理してるからな。うー、できた。え、これ、あ、え、できてる。すごい。かわいい。ありがとうケロ、元気満タンケロ。またバリバリ物を運ぶケロよ。あれ、どこで緑の人は誰？おう、喋った。どうやらうまく直したらしいな。この人がお前を処理するために財をついてくれるのに感謝するんだぞ。この人だけど。まあ感謝は一応しとくけどね。こら、命のうちになんて口の利きが。それよりこの兄ちゃんが、荷物を運びたいそうなんだ。手伝ってやれ。うん、恩人だかなんだか知らないけど、そんな気分じゃないけど。子供に使えるほど暇じゃないけど。マスター。風車に使われていた素材から地上に落下したプロペラをダウンジングすることは可能です。しかしながらポーチに入れて空に持ち帰ることは不可能と思われます。ケロ？ケローン。君の名前はファイ。ファイ様っていうのかケロ？何か探してるかケロ？わかったケロ。君のためならどこへでもわかる女もうでも運ぶケロよ。面食いか、こいつ。マスター、これでプロペラは地上からフライスカイロスで持ち帰ることを手段が手に入りました。すぐに風車のプロペラの散策が可能です。緑のマスター、おいらも手伝ってやるけどよ。ファイ様の念波をかじったったか感じ取ったけど。なんかあった時はファイ様に呼び出してもらったら、すぐ駆けつけるよ。しかし、雲に落ちたものを回収するったってどうやって見つけ出すんだ。まあ、こうなりあっちにいる占い師だよ。だよりだってか。あの占い師はくさんくせえ顔してるけど、探し物ピタリタリしてるけど。森では男宝は鳥の葉に立ち残る。かもられてんだが。
雲海落ちたプロビはどこかに捨てられされておる。火の山は神殿より少し山奥だったところにその探し物があるという。火の山。オッケー。夜の寄宿舎に寄せやすいな。寄宿舎がどこかわかんないけど行ってみるか。なんかある。感謝の気持ち。なんでこんなとこにあるんだ。あー、なんか夜しか見えないって言ってたか。そういや、落ちてるんだそこらへん。落ちてる。あー、花が感謝してる。こういう設定に。寄宿舎ってどこなんだろうな。あ、入れた。おお、タマちゃん、こんな FK 何回ぐらい。超遅れてる。いいか、娘に気合してくださなきゃ許可しないと、じゅうじゅう見るのもダメだぞ。興味ないです。女性の吸いなく、これどこだ。寄宿舎って、
者って聞くと私学校みたいなあそこのイメージがあるんだけどね。どうも、なんか様子か。買い物なら明日店の方でややよしですかね。お宝を買い取ってこちらで指定したお宝だけ。タンブルビール売るか。結局分かんなかったな。ゼルダの部屋ってないんだね。ああ、女性は別か。よし。何なの？カツカツ。ルーレットもう開通してるかな。ちょっと見てくるか。
私のルーレットが空の下に落っこちた。あれがないと夢が実現できないです。もう何もする気が起きないです。いつ来てもやってねえな。すごいチーム。キエだね。さて、探していきますか。近い、ここが近い、あった。早い。もうあった。リンクリンク。はい、様、お待たせしましたけど、お、これはカラオケだね。おい、緑のマスター邪魔だけど、そこをどっかけろ。それではお空の上で待ってますので、早く来てくださいね。マスター、我々も空に戻り、直ちにプロペラを回収することを提案します。ファイって一応女の子なんだな、きっとな。一応って言っちゃいけないけど。全然なんともなかったな、イベントが。ついてきてる、ついてきてる。風車のプロペラお届けに参りましたけど、またご用があったらいつでも呼ぶけど、雑。バイさんのためならどこへでも行くけどね。ガシャン。お前、あれはドルコのとこのオンボロロボじゃねえか。まさか、佐川急便か。うそだろ、それはまさしく、クモの下に落ちてた風車のプロペラ。じゃあ、ジャンク屋の洗剤剤のフラワーは本当だったってことか。なんだか、きつめつまれたみたいで釈然としねえが、とりあえず直してみるか。ここがこうなって、これがこうで、これになったね。プロペラ何かで回転させれば風車を回すことができるだろう。パッパーパッパー、おっといけねえ。母ちゃんに家の戸棚の修理を頼まれたんだっけ。うちの母ちゃんいつも誰かを探してんだよな。そんじゃぼちぼち行くわ。じゃあな。
佐川急便そんなにダメなんだ。佐川急便雑なんだ。なんか、アマゾンでたまに雑なことあるけどな。雑。ねえ。めんどくせえ。おお、それっぽい進展が。寄宿舎ってどこなんだ、結局。寄宿舎が気になって。気になるな、寄宿舎な。セバスン、こんなとこにもいるんだ。セバスンって、寄宿学校以外から出ちゃいけないみたいなルールがあるかと思ったら、意外に出てる。僕は、寄宿学校から出たら呪われるんだって思ってるかも。いや、ゼルダの手がかり見つかった？早く戻ってくるといいね。セバスン、いいやつだな。こんなこと言ってても、何も言わない。よし、かっこいい。ハイガーと。あんまりハープが弾いてる人歌うイメージないか。ハープ、あれどうなの？ハープだよ。ハーピーとかって歌ってるイメージある。マスター、この光の先に3つの炎の手がかりがあるとついて、光の筋の先の調査を推奨します。熱そうだ。これ当たったらダメそうなビームだな。よし。
わあ、なんだ、積乱雲内部。やべえ、やべえ生物いっぱいいるわ。よし、スキラウンだったんだ、単純に。マスターともに報告。ここはファイの記憶にある島です。板島と呼ばれる場所で、マスターのために女神が残した場所と推定します。ただし前方の建物への侵入ルートが不明、周囲の探索をお勧めします。中央の台座を回転させて、板島の塔に通ずる橋を貫通させる。何これ、あー、なるほどね。マスターともいいじゃないですか、マスターとも。サナダさん、サナダさん、サナダさん、え、もう来いよ。フリーなんだ。あるね。おかしく違います。なんだこれは、どっから聞こえてるんだ。このパズル、そして難しい。
力任せじゃダメなんだよね。確かに。イーバルトルネード楽だったな。リンク、リンク。おいおいおい。さだ、さだ。なんでですか。なんでそのひどいことをするんですか。ひどすぎるよ。なぜそんなに引くのか。心がないのか。不払いが一番めんどくさいから。やっといったなんか一国堂みたいなやつ出てきたぞ。マスター共に報告。紋章にスカイボードを当てたことで女神様の言葉が私ファイルの中に目覚めました。マスターへと送られた女神様のメッセージをお聞きください。聖なる炎を求めし者よ、この言葉に耳を傾けてください。私は時の彼方よりあなたを導く者。聖なる炎は3つ、それぞれ見つけるためには女神の三種の神器と呼ばれるものが必要です。神器はあなたが試練を乗り越えたたびにその手に助けられるでしょう。神器の力を借り進む先の道の先で聖あなたを聖なる炎の美しさを目にするはずです。ではこれより歌を捧げましょう。ヒオブレーデンの森に眠る最初の試練、その入り口を開く調べです。
いいね。クロールの勇気、それがこの曲の名、マスター道行く勇ましき調べです。よっしゃ。マスター、聖なる炎を手に入れるためには試練と呼ばれるものを超え真偽を手に入れなければなりません。ファイはクロールの勇気を記憶、ダウジングにて入り口の試練の試練の入り口を探知が可能となりました。フィオリーナの命令をお迎えください。なんかいいものくれー。オールドルピー、だって300ルピーみんなには内緒だよ。600ゴールドもあんのか。なんか買いに行こうかな。欲しいものあったっけ。なんか買うものあったっけ。あー、勇者の盾欲しいんだ。聖なる盾か。聖なる力で傷を自己修復する式な盾。耐久力は低いが壊れやすいが非電気の攻撃を防ぐことができる。強いね。耐久力が低いんだ。まあ、とりあえず今日は
まあ終わりの話をするのあれだけど、あんまりちょっと疲れてるんだよね、今日はちょっと。明日は4時なんだよね。まあ、ちょっと早めに退散することは退散しますからね。なんて答え。それは誠殿下い。入り口の試練のオーラ感知、ダウチングやオーラ発生位置を特定できればフロルの勇気がマスターを導くでしょう。ええすぐやん。はい、もう楽しげだな。どこからともなく聞こえてくる木琴の音。マスターがハーブで奏で、ファイが歌ったフローの勇気に反応し、リリーフの出現を確認。これが田島のメモリーズの方が告げた試練への入り口である確率 90%。 リリーフの中央に立ち、剣を大地へと続けてください。だからそうだよ、この勝負に勝つ確率、うんな 95%、 僕の勝利はほぼ間違いないね。なんだこれは。マスターとも、これ隠密じゃない、音もすることはできません。マスターはここに特別分があります。そこは女神より埋めたものが入ることができる精神のやつがサイレン。その中でもマスターの心を司るしね、フロルのサイレンです。マスターの精神は一時肉体を離れ、精神の試練を受けるのです。引き続き受けたり、聖なる炎を見つけるには、この試練を乗り越え、マスターの心の成長が必要なのです。精神の器を手に入れた。友の心を表す不思議な植物。それは精神の器です。その精神を、その器が満たされたとき、試練を乗り越えた証となり、マスターの心は成長するのです。そして女神様よりあなたの力を授かることができるでしょう。精神の器を満たす方法は、この世界に散らばっているフロルの雫を集めることです。いや、マスターの正面に輝く物体、それがフロルの雫です。これを15個集めてください。大変だな。しかし、ただ集めるのではなく、ここにある試練たる存在がいます。その場から一歩でも離れれば、守護者と呼ばれるものがマスターを追いかけてきます。なんだそれは。もし修行者の声を聞いてしまうと、一撃でマスターの心は砕かれ、自然に破れます。心は砕かれるってやつか。攻撃を受けるような口づくを集め、精神の器を満たしてください。ご理解いただけましょうか、マスター。イエス、マスター。始まった。90秒だけ守護者の動きを止めることができる。機械のみ、雫の位置に30秒だけのろしが見える不思議な事件。
マサトモ、そこに広がる水面は白井と呼ばれる特別な領域です。そこに親しむと消毒者に即座にマスターが発見されます。ここにもこうした領域が各所に存在します。足元にお気をつけください。なんか珍しいものか。怖いん、あと一個どこだ。
雲の世界まで試練は続く。出るまで試練は続くのか。じゃあさっさと出よう。水牛の鱗を手に入れた。水に潜ってスピン泳ぎが可能になる。いがみを残した三種の神器が一つ。おお。水ステージないのはいいね。大変だから、水ステージ。おめでとうございます、マサトモ。マスターは試練を乗り越え、剣に宿す聖なる炎の在りかへと向かう力を手に入れました。その水牛の鱗は、女神が残した神器一つ。水の大精霊、水牛の力によって、水中を自在に泳げるようになります。もう、この森のどこか、マスターがまだ踏み入れていない場所に眠っていると推測できます。お前さん、水牛様の鱗を手に入れたのか。それを待つ者は、水中をまるで龍のごとく、それが、水中龍が空を飛ぶかのように泳ぐことができるそうじゃ。この森にお前さんはまだ行ったことないところがあるじゃろう。その鱗の力を見て探してみてはどうかな。そんなとこあったっけ。はい、じゃあ。届かないよな。なるほどね。
こいつら、こいつらこの生物かわいそすぎる。なんだよお前よし。いや無理だろこれ捕まえん。危ねえ、怖え。なんだこいつ。なんか通れたからいいや。やっとセーブあった。木の上と登り切りました。ここから見渡せばこの森はまだ探索しないところを見つけることが推測可能だと推測。
マスター、あれは新種のキウイを発見しました。先ほどからして音が先ほどからしていた音があのキウイのいびきであるから90%。なんか聞こえんなと思ったらこいつの声だったんだ。キュー、大丈夫でしょう、ナミルを探すけるのは。おお、これは珍しいに、お前さん人間じゃな。お釈の森の身をつけるキュー二族の仙人だよ。どうやってここまで気がしたのか。お前さんは足の姿見えるのか。おお、最近で同じキュー二族でも足の姿は見えんというように。して人間がわざわざこんなところに何の用か。炎はどこ。大事な人を探すため剣を鍛える炎を探してると、うん、わしの姿は見え炎を求める人間か。今から私が話すことを決して誰も言わんと約束するか。はい、うっさら教えるとみんなには内緒だぞ。お前さん探してる炎とはおそらくフルールの炎と。フルールの炎、それは遥かな昔女神さんがおられた頃の頃、このフィレーネの森を治める大聖霊水友様につけたものじゃ。何やらいつの日か空から来るもののために女神様が残したものだという。ひょっとするとお前さんはそうなのかもしれないな。いいじゃ、水友様に会ってるまいい。この森の南にあるとても大きな湖、そこに炎を積もる水友様がおられる。しかしその湖に通じるものはいかれぬものが入れぬよう固く問わされておるんじゃが、特別にお前さんの開き方を教えてやろう。門に刻まれた文様、これに女神の力を注ぎ込むのじゃ。ただし、あの文様には欠けているところであり、それを満たさなければならん。欠けた部分はどんな形をしているかには、門と同じ文様を探す必要がある。南の次になるのは北じゃ。この松の地点を喋ってみればよい。どうじゃ、文様の場所を覚えたか。それじゃあ気をつけてよ。ちょっと待て。言い忘れていたが、水友さんはとても気高い男の、気高い、気ぐらい高い方じゃ、くれぐれも必要ないようにな。機嫌が悪いと、いきなり壊れるやつもいるくらいじゃから。わしがフロールの炎のことを教えたことを、お前さんに教えたことを絶対に言うなよ。わしまた加えたくないからの。せいぜいお前さんも言動に気をつけろのじゃ。わしはまだ人でも、ね、また人眠りするからな。じゃあの。じゃあの。ハートの器がある。泳ぎづらかった。すげえ泳ぎづらい。あ、フックショットがあるんだな、きっとな。で、何すればいいの？あ、こっちから行けないんだ。
気が強くなってる。やだなぁ。難しいって違う難しいって。あ、来た正解。正解っていうか、よくやっとけて乗り箱。
うわ、水ステージだ。やだ。なんかいる。ここかな？え、また人間が来やがった。ここは無視して気づかれぬ前にいなくなろう。待ってくれよ。人間だ、人間だ。珍しい形してるな。前ならの方が珍しい形してる。あんたしつこいな。これ以上ついてきたら水友様言いつけるよ。ふう、ここまではすぐに入ってこれないだろう。悔しかったらここまでおいで。剣も使えないしな。お、こんなに深く潜れる人間がいるなんて。もしかしてスピンとかできる？スピンってなんだ。こうか。ゲゲ、なんてこった。人間のくせにこんな技を使えるかよ。あれ、それ水友の鱗ということは、水友さんも昔言っていた三上さんにつぶやかし C 社。あ、もしかしてあなたなら龍神さんも使えるの。どうした。実は少し前のことですが、変なやつと魔物が現れて水友さんも襲ったのです。水友さんはすごく強く、ほとんどまとも食ってしまわれましたが、あまりにも数が多くて、その変なやつにやられてしまい、怪我してしまいました。外科を治しても何でも水が足りないとか。ぜひ水友様に会ってお話を聞いてあげてください。私が水友様を出てくるので連れてってあげます。手のひらを返したように。あれ、ここで待ち合わせしてた仲間がいない。しかも岩で道が塞がれている。どうしよう。爆弾の花使えないしな。始まったら息ができない状況なんてセーブしたくねえな。いや、素晴らしい。水友さんもこの先でしっかりついてください。他のところも確認しておこう。
人間さん、人間さん、スピンジャンプ知ってるか？水面に向かってスピンしたらかっこよくジャンプできるぞ。こっち早く、早く早く。え、鳥の人間って不便な生き物ですよ。床取ったらどうですか？おぉ、さすがですね。いや、あなたがじゃなくて、水友様の、じゃあ、鱗がすごいんですけどね。ね。お。お、空っぽか。なんかいいのくれよ。女神の落とし物。なんだこいつは、コブダイ。激あの魚です。あいつらたくさん出てきて、水友さんも怪我した。気をつけて。おお、すごい、さすが女神様の使者、やりますね。着いた。水友様、この先です。ちょっと待ってくださいね。そんな方法。さあ、こちらです。いや、水ステージやだな。水ステージ精神的に疲れるな、やっぱり。ただでさえ操作性悪いのに水ステージさらにきつい。これが水友様。人間だな。ちょっと待ってください。ここは藁の住む神聖な場所であるぞ。お前のようなものが踏み足を踏み入れていい場所ではない。どうやってこの入った？
かにもわらわら女神様にこの地を扱いし、ついに不要に。今はこのような姿でが、偉大なる女神様は仕向いてあるぞ。ん？お前、ついの鱗を持っておるの。それは女神様に選ばれたものだけが手にできる神器。お前がどうしたらそうだというのか。しかしそれだけでは人間この地へ使うことはね、叶わないはず。ふん、そうか。9位の千人目が教えよったな。あいつ、あれほど高校の者のことも喋るんだと言っておいたのに、今度顔見て食ってやろうか。まあ、よい。それでお前がここに来たのは、千代の炎を探しに来たのか。はい。やはりそうか。だが、わらわらお前のようにかやわげな小僧が、女神様に呼ばれたらにやかに信じられん。一つ試させてもらおうと。わらわは今、魔物の長となるギラ姫のなるものに受けた傷が治らず。その聖なる水の入った釜の中で、回復を待っておる。しかし、身の一つ効果が薄い、もっと新鮮で力のある水が必要じゃ。お前、この水がめに入っているものと同じで、聖なる水を汲んでまいれ。させればお前の探す聖なる炎で導いてた目がどうじゃ。やりますよ。水がめに残っている水を分析。ダウジング可能と判断します。探索にお役立てください。マスターの持ち物に空き瓶を確認。これを用いれば水を汲めます。この先へ進めばフィオーレの森が続いておる。では行け、わらわを惑わせるではないぞ。どうやって買えるんですか？どうやって買えるんですか？ああ、こっちから買えるのね。マスターに報告。ここはフィオレの森を南西と推測されます。ついに現在地を確認してください。強すぎよし、パートの上限増えた。
公開もう死んでないから聖なる水の反応があります。ここではダウジングできません。反応の距離から最深部にあると推測されます。あれ鍵が新しくかかってる。久しぶりだな。あれお前らって砂漠じゃなかった？あんたか、あ、火山か。確か前に火山であったよね。あんたもこれトレジャーハントっていうバレたか。やっぱりもっと積もったぜ。お宝の匂いプンプンするしな。あんたもこの岩みてぇなくじやつの噂を当てにしてきてんの。岩みてぇなやつ？ゴロか。神殿内の蝶を舞うところで美しい音色を響かせろなんて言い合ったのに、俺の得意な花手も何もくらいしね。せっかくこのとこ見てないし、俺はもうちょっとハンターしてみるで。また鍵かかってるくそ、せっかく魔物が鍵をかかさってあったのに、どこだね、隠したかは隠してしまった。あの鍵に鍵になるとなかなか早いと思ったんだけど、この辺に埋まったやつなんだけどな。
あったー。同じダンジョンもあるっていうのはちょっと普通な気がするな。せっかくやったら新ダンジョン用意してほしかったな。
どうしようもなくなって、さすがに調べました。すいません申し訳ねえ。全然いいぞちょっとさすがにここでつまんのはダメだなと思って調べてしまいました。なんだあいつら。なんだこいつら。エイムが良すぎるこいつら。なるほどね。こんなとこまで飛び出しちゃったのについてねえぜ。どうやら先客に対してこの国は水以外に何がありますし、こんなもん欲しいやつはどこにいるんだってんだ。俺はもう帰る。そうじゃない。水だよ、水欲しいのは俺は。いるし。一番最初の敵が本当に一番強かった。あー、ここの水か。近くに聖なる水の反応。
魔物のオーラを感じないためここでのガウチングが可能です。この水が水油だ、水が目に入っていても同一である確率 95% 水油だと戻りましょう。あ、戻っちゃった。変なところで、変なところで戻してくれるな。よし、お、それは間違いなく聖なる水です。本当に間違ってきてるよ。はい、この亀入れてくれ。そんな雑な行こう。おお、皆力がみなぎってきたぞ。見よ、この姿は、わらわら本当の姿。女神様よりこの地を任せし、水獣フィオーレの姿じゃ。人間よ、わらわら言いつけ通り、聖なる水を手に取り、褒めて使わす。女神様は死を乗り越え、その水魚の力を手に入れたのは偶然ではないようだな。だ約束通り、聖なる炎を導いてやる。ついてまいれ。見ておるがいい。いいのか、滝そんな簡単に枯らしちゃって。せいなんですよ、今日。敵に通されてたので長い変異を連れて物どもは作っておるだろう。だから真に女神に選ばれるものであればこれは問題ないはず。お前とはいずれまたあるだろうが、せいぜい気をつけてください。さらばちゃん、イーシーの大石窟。
ちょっとね、キリが悪いですけど、これ辺で終わります。疲れた。すげえ今日疲れたわ。ゲームをやる気分ではないね。あー、ちょっと、今日は終わっときます。見に来てくれた方々、ありがとうございます。おとつってありがとうございます。見に来てくれた方々、ありがとうございます。また、続きをやります。次回。インシエの大石窟。ということでありがとうございました。